外壁材は5種類を採用。異素材を巧みに組み合わせ、とてもモダンでスタイリッシュな外観になっていますね。南面の窓は軒下と袖壁で囲み、格子引き戸によりお施主様自身で容易に日射遮蔽を可能としているため、自然エネルギーを活用した快適な暮らしを実現しています。では中に入りましょう。